優勝チェルシー解体のボーリー保有株式売却で脱出へ。ボーリーがチェルシーを離れる可能性。ボーリー氏はクラブを買収し2年余りで保有株の売却を検討している。単価引き下げチェルシーの選手獲得方針に関する意見の相違、チームの成績不振、新スタジアム建設の進捗の遅れなどにより、クリアレイクエブバリとボーリーの関係が悪化。単価ばしめす。ボーリー、これだけチェルシーをめちゃくちゃにして、着地させずにめちゃくちゃにしただけでいなくなったらヤバすぎでしょ。ボーリー辞めたらブルーズ見るわ。あんだけサッカーというかアメフトチームみたいな金の使い方して、FFP 対策で子会社とかの資産も売却した状態で売るのボーリーの損失額としてどんだけのものになるんだろう。保有株売却したらボーリー離れるのはわかるが、その先はどんな風になるんだろう。そもそもボーリーはお飾りのイメージしかない。エグバリとインスタンリーとスチュワートが主導してる現状だし、ボーリーが抜けたとしても特に変わりはないのかな。意見は通るっちゃ通るけど筆頭株主であるクリアレイクの意見が絶対ではあるよね。ボーリーの功績はククとウェズを買ったことだけどキャリア下降期に入ってたクリバリとスターリングを買ったことはダメなことやったね。ボーリーは大物買いクリアレイクは先行投資ここで意見が割れてたんじゃない？スターリングとかクリバリを連れてきた時はボーリーが動いてたけど、フロント内で経験ある適した人材連れて身を引いたらプロスペクト獲得始まったし関わってたのはエンソぐらいまでだと思ってる。クリアレイクはやっぱり超長期的なビジョンを見てる。ボーリーは数年で強くなるチームを夢見てた。それこそネイマールやロナウド連れてきてドリームチームを作る。選手獲得に大金使っても減価償却でセーフィーまではダメになったがだったりホテルの売却だったり抜け目をつくような経営術はボーリーによるものな気がしてるので彼がいなくなった途端に財政管理が破綻するとかは勘弁してな。いなくなった途端財務違反で勝ち点没収とかありそう。ボーリー絶対包茎やろ。この先どうなるか